こんにちは、アリチンチャンネルです。今回ですね、ヘリボーンコレクションというヘリコプターの、じゃじゃーん、食玩をゲットしました。はい、中身はほとんどはい、じゃあラインナップ見ましょうか。自衛隊の、ヘリコプターですね、本当に。HIJY と、あと、このヘリコプター、SJI。ちょっと番外編としては、警察ヘリとかもあります。BK118。川崎重工が、やってます。ということで、どれをゲットしたかわからないんですけども、アリチンがこれかこれが欲しいですね。じゃあ早速開けましょうか。じゃじゃーん。はい。とりあえずですね、お試しで1個買いました。もしよければまた、コレクションしたいと思います。はい。では、じゃあ早速開けましょう。じゃじゃーん。あれ？はい、1位です。3! じゃあ。さあ。はい。じゃじゃーん。じゃあ、マッキーをガムですね。1、2、3、じゃあ、おほー、海上自衛隊。いいですね。はい、ということで。はい、これでーす。S61A。海上自衛隊ですね。ほほー、かわいいですね。結構大きい。サイズも。じゃーん。はい、説明です。トリセツです。おー。はい、という、これ今回は2番の HS、S61A。はい、いや、組み立て方は、もう、単純。いいですね、ここちょっと試したい。で、パーツはこうなってます。はい、もう色、塗装されてるので、楽です。これ。デカールも結構いいですね。さあ、なかなかいいですね。気に入った。さあ、では、組み立てます。はい。少々お待ちください。じゃじゃーん、できました。S61A の、海上自衛隊の救難ヘリです。おー、かっこいいです。結構ね、ボリュームがあって大きい。で、本当に、かっこよくできてる。塗装も綺麗だし、もう全部、デカールも結構あって、綺麗に作れるので、おすすめです。ちょっとアリキも他の、もうちょっと買ってみようかなと思ってます。はい、この、飛行機は、ヘリはいいですね。はい、今回はゲットしたのはこれですね。はい、61A の海上自衛隊救難飛行隊ということで、じゃあこのヘリはもともとシコルスキS61 を三菱重工が、ライセンス生産されています。で、全体のこのシリーズは、生産数は160機ですけれども、この S61A だけでは13機を、生産されました。で、愛称は千鳥です。本当に可愛いですね。このエレンギ救難用のヘリコプターです。このヘリは1976年に導入されて、2011年に全機、退役されました。残念ですけども、かわいいけど、ちょっと76年からずっと、運用されたので、2001年に、本当によくできています。はい、以上です。アリチンチャンネルでした。今回ですね、今回、ヘリボーンのコレクションの、第8弾を紹介しました。
今回ゲットしたのは 2C の S61 海上自衛隊救難飛行隊をゲットしました。はい、結構かわいいです。イエーイ、お気に入りです。他のシリーズも欲しいので、これはい、また買ってきます。はい、チャンネル登録お願いします。またね、バイバーイ。